つけます。それかな。ダメか。木についてるよ安定してまいりました。一発安定。来ました。まだいいよ。まだいい。だって大根も人参も火がついてないの。枝豆そのまま食べれるもん。という間に焼けてきた。うまい焼いただけ。でもなんかうまそうですね。見た目はいいです。これを片付けていきます。すごいのが出てくる時ある。前もここで煮てたらさ、出てきたじゃん。鍋に適当に入れちゃったら。なんか黒いの大事に取ってきすぎて腐っちゃいました。使えるところだけいきます。こんなもんか。完成。ちっちゃくなっちゃったね。うまい。全然柔らかい。もともとちょっとしんなりしてたっていうのもあるけれど、
ち薄かった？ちょっと混ぜちゃう。これ見た目すごいですね。見た目がいい。大学。だってカルビだもん。思うよ。焼けてないってことさらに追加でカリカリに焼いたらどうなるかというパンチがありすぎて3枚でかなり高いとこだけだったらさっきのカルビのから爽やかでいいよ。素朴すぎちゃって味も食感もしないかもしれない。枝豆とかも入ってるは体に優しい。ず。優しいよ。優しすぎちゃうかもしれない。このチンゲン菜を試してみました。めちゃくちゃうまいです。的には味もちょっと濃い。オイスターソースとか入れる人もだってそもそもこれ何もお湯で煮たやつでコンソメと塩コショウしか入れてない2枚は冷凍したやつ。ごちそうハンバーグ。これきっかけが。よいしょ。結構これですね。